カリバ、シゲルツタ道立自然公園は、北海道スッツ群スッツ町、島牧群島牧村、工藤群瀬田町にある自然公園。公園区域は、カリバ山地の山岳地域、弁慶岬から太郎海岸にかけての海岸地域、太平山山岳地域からなる。カリバ山の周辺地域は、林野町の指定するカリバ、 山地主地区川源流部森林生態系保護地域になっており、ほぼ原生状態で存在しているブナを主とする森林の生態系を保護している。江ノ島海岸は日本のなぎさ百選、ガロ老の滝は日本の滝百選に選定されている。刈場山の標高900メートル以下は北限に近いブナの林が広がり、上限は狭いだけ干馬隊となって、廃末帯に続いている。 ブナ隊とだけンバ隊の間に新葉樹林帯を形成せず、ウナ林の中にアオトドマツが点在しているのが地域の特色になっている。鉱山帯のうち残雪の多く残る平坦地にはエゾチョ下、岩メバ梅ソウなどの湿性の鉱山植物を見ることができる。オネスジの乾燥した岩割地ではハイマツ群落が広く分布している。一帯は ヒグマの生息が多く、シマリス、ノグマといった各種や成長獣が生息しており、豊かな生態系が維持されている。弁慶岬からセッタナ海岸にかけ、モッタ岬周辺を除いて、岩礁、海食がけが発達しており、小規模ながら変化に富んだ海外景観を形成している。モッタ岬はリバ山の溶岩流が削られて、 中上節理の会食がけを形成している。太平山周辺も広くブナの林に囲まれており、山頂部は各種の鉱山植物に加えて、大平薄雪草などの固有種を有する地域になっている。ありがとうございます。